今日は応援ありがとうございました。今回のレースでは、自己ベストを更新することができました。今季の前半シーズンではなかなか思うような走りができていませんでしたが、ここで一発しっかり走ることができたので、次の北見や、秋に向けてしっかり頑張っていきたいと思います。今日は応援ありがとうございました。